1万円で購入したマイホーム。大量の棚で圧迫感がすごい。このキッチンまずはスッキリさせようと棚の撤去をしようとしたらこのありさま。棚を撤去しようとしただけなのになんでこうなるの？いつの間にか天井がなくなり壁がなくなりもう取り返しがつかない状態。今日はキッチンがなくなります。はい、ということで本日も始まりました。1万円で買ったマイホームで住宅ローンや家賃から解放されましょう。ということで本日はキッチン解体していきます。まずは解体前のキッチンを紹介させていただきます。1万円で購入したこの古民家。キッチンどんな感じなんでしょうか？はい。いかがでしょう？すごい広くていいですよね。築年数は不詳なんですけど、おそらく60年とかそれぐらいなのかなという感じはするんですけど、その築60年程度の建物にしては手入れが行き届いてるキッチンな感じはしますね。はい、ただ、この棚の量すごくないですか？普通棚ってあっても正面だけですよね。それが右側にも左側にも三方が棚に囲まれているような圧迫感がすごいんですよね。ちょっとこの圧迫感をなんとかしたいなということで、今回はこの棚を取っていきたいなと思っています。こんなに収納するものないですからね。正直この下の収納スペースだけで十分ですね。昔の人ってすごい物を持ってますよね。だからこれぐらい収納スペース必要だったのかもしれないんですけど、必要ないです。シンクがめちゃくちゃ綺麗だったんですよ。いかがですか？これ磨いたら全然まだ現役で使えますよね。ピカッピカにできますよ。この水栓も混合水栓、レバー式のものに変えようかなと思います。こっちは井戸ですね。もともと井戸が出てたみたいで、今は使えないんですけど、これを外そうかなと思います。いいですね。綺麗ですね。今住んでる賃貸の物件よりも綺麗かもしれないですね。もう一箇所シンク洗う場所がありましたね。2箇所も洗う場所があって、右側は食器とか洗って、左側は野菜とか洗うみたいな、そんな感じの使い分けができるんですかね。今まで調理スペースが狭い家にしか住んでなかったんで、ちょっとここ住むのが楽しみですね。早く引っ越したいですね。排水が格納されてる下のスペースも、すごいステンレス製でめちゃくちゃ綺麗なんですよ。空き家ってこの辺り油だらけだったりするんですけどね、めちゃくちゃ綺麗な状態で引き渡してくれて、本当に感謝ですね、売り主さんには。この食器棚もいらないですね。こんなに食器ないっすもん。換気扇もね、古くて、ここはさすがに油まみれでしたね。汚かった。これは取り替えようと思います。何年前のものなんですかね。多分60年ぐらい築なんですけど、1回リフォーム入れてると思うんですよね。試しにまだ使えるか見てみたんですけど、一応動きはしましたね。ただすごいうるさいんですよね。うるさいし、あんまり威力もなさそうだし、ちょっと臭いんでね、これはもうもったいないけど取り替えます。続いて天井です。キッチンの天井はジプトン天井といって、よく古い建物や小学校なんかに使われてますよね。穴ボコボコ開いてるのが、これなんか嫌なんですよね。これ開いてると古臭い感じしますからね。この圧迫感がある大量の棚、サクッと取り外しちゃいましょうということで、作業に取り掛かったんですけど、ここで問題発生なんですよね。こういう棚って普通ビス、ネジなんかで留められてて、ネジ取ればすぐに外れるものなんですけど、古い建物の場合、埋め込み式っていうパターンがあるんですよね。埋め込み式何かっていうと、この棚がそのまま壁としての役割も担っている、天井としての役割も担っているという、もはやこの建物の一部っていう、そういう厄介なパターンがあるんですよね。今回そのキッチンに当たっちゃいました。埋め込み式なんですよ。マジ？この棚の奥と上側、これもはや天井と壁なんですよね。外しちゃうともう天井なくて屋根裏が見えちゃったり、壁がなくて壁の裏側が見えちゃったりと、大変なことになるんですよね。パンドラの箱を開けちゃいましたね。もう、やるしかないですね。これ、後に引けないですわ。棚を外すだけなんで、1時間ぐらいで済むかなと思ったんですけど、こっから天井、壁全部の解体が始まります。もう3日がかりですね。予定がめちゃくちゃ狂いましたけど、しょうがないです。もうせっかくなんで、壁、天井を作り変えておしゃれなキッチンにしていこうと思います。一旦他の棚の扉も全部取りました。吊り戸棚の壁を取ったその裏はこんな感じですね。まさに壁の下地が出ちゃってますね。恐怖の埋め込み式キッチンですね。皆さん埋め込み式って分かった瞬間に絶対手をつけない方がいいですよ。DIY される方。できるだけ現状のものを活かす方向でやった方がいいと思います。すっごい大変なんで。
まだまだこっから全部解体しなきゃいけないですからね。ハードですね。もう手をつけなきゃよかったってすごい後悔してますね。ここから解体用の道具を投入してガツッと解体していこうと思います。今使ってるのはレシプロソーという電動ノコギリなんですけど、解体の際これがあるとすごい便利です。以前土壁を解体したことがあるんですけど、このレシプロソーがないと多分無理でしたね。よろしければこちらの動画もご覧ください。はい、もう天井が丸見えですね。屋根裏が見えちゃってます。ここから外が見えるんですよね。古民家って外壁にも結構隙間空いてるんで光が中に入ってくるんですよ。だからこっからもう外の光が見えちゃうっていう、すごい状態なんですよね。しかも天井を支えるこの柱、ノブジって言うんですけど、これが端っこまで届いてないんですよね。このままだと強度不足です、完全に。はい、見てください。ここ木材が切れてますよね。今までは戸棚も含めて強度を保ってたんですけど、これも戸棚がなくなっちゃったら天井落ちてきますよ、多分。地震なんか来たら。天井の枠組みからやり直しですよね。頭が痛いですね。どれだけ時間かかるんですかね、ここ直すのに。そう言っててもしょうがないんで、どんどん解体していきます。はい、見てください。女性一人でもこのレシプロスをあれば解体することができます。この道具、マキタという、DIY 界ではすごく有名なメーカーのものを使ってるんですけど、ヤフオクでだいたい8000円ぐらいでしたね。安かったです。古い工具でもいいという方は、ヤフオクとかメルカリで買うといいかもしれないですね。そうこうしているうちにどんどん解体が進んでいきます。キッチン正面側も壁は見えますよね。壁の向こう側が見えますね。今一瞬電気切ったんですけど、こういう配線なんかがあるところ、電気通ったまま配線切っちゃうと感電してしまったり、ショートしたりするので、これ絶対にブレーカー落としてからの方がいいですね。あとは解体作業を行うときには配線がどこにあるかっていうのはしっかり確認しておく方が良いです。やらないと危険ですね。はい、どんどん解体が進んで、だいたいもう3分の2ぐらいが終わりましたかね。本当にこんなはずじゃなかったんですよ。もっと簡単に取り外せるはずだったんですけどね。食器棚も埋め込み式やったら嫌だなと思ったんですけど、案外簡単に外れました。よかったです。安心しました。で、最後にダクト部分です。換気扇のダクト部分の棚を取り外したら、釣り戸棚の撤去は完了です。長かった。きついですね。とりあえず、釣り戸棚の撤去が終わった状態をお見せします。はい。結構ね、ゴミ出ましたね。このゴミは軽トラに積んで直接ゴミ焼却施設まで持っていきます。そうすると安く処分することができます。はい、いかがでしょう。もう壁もなくなってますね。天井もなくなってるし、こんなはずじゃなかった、本当に。でも良かったこともあるんですよね。天井を外してみたら、なんかいい感じの立派な梁が出てきたんですよね。やっぱり古民家といえば梁ですよ。立派な梁。せっかくなんで、これ活かしていきたいなと思ってて、天井を上に上げようかなと思ってます。はい、一回全部撤去して、梁が出る部分まで天井をグイッと上げて、枠組み作って石膏ボード貼っていくっていう風にしようかなと思います。で、あとはね、電気工事士取ったんですよ、資格。なので、配線もいじろうかなと思います。配線いじって、照明、めちゃくちゃおしゃれな照明つけていきたいなと思います。まるで古民家カフェみたいな、そんなキッチンを目指していきたいと思います。ジプトンの天井も撤去していきます。最初はこのジプトン塗ってやろうか、壁紙を貼ってやろうかっていう、そんなこと考えてたんですけど、もはやなくなっちゃいましたね、天井自体が。クモの巣とかすごかったんで、ほうきで生えてから、さらにこの枠組みも外していきたいと思います。ジプトン天井、石膏ボードみたいな素材ですよね。ここまで来たらやるとこまでやっちゃえということで、この裏にも立派な梁があるんで、その梁も出していこうということで壁を撤去してます。見てください。この立派な柱、なんでこれ隠しちゃったんだろうなって逆に疑問に思ってたんですけど、昔はこれ露出して使われてたみたいですね。で、途中でリフォーム入れて、今時の洋風のキッチンにするために隠しちゃったみたいですね。で、さらにリフォームはエスカレートして、こっち側の壁はね、もうぶち壊してカウンター作ってやろうかなと思ってます。ベニヤ板をバリバリ剥がして、上の解体の準備を始めていきます。ベニヤ板の下にあった壁は、パッと見なんかこれ、コンクリートかな、モルタルかなと思ったんですけど、土壁でしたね。全然簡単に壊れる土壁でした。結構味のある壁なんで、このままでもいけんじゃないかなと思ったんですけど、でもカウンター作りたくなっちゃったしな、この衝動は抑えきれなかったんで、
やっぱりここは壊すことにしましたね。古民家カフェのキッチンみたいにしたいんですよね。リビングから調理風景が見えるみたいな、そんな感じですよね。はい。この表面結構硬いんですよね。土壁にしてはすごい硬いんで、それでコンクリートかなと思っちゃったんですけど、ちょっと珍しい土壁ですよね。今まで何軒か古民家見てきましたけど、こんな感じの土壁なかった気がしますね。で、この柱にシールが貼ってあったんですよね。ガス警報器かなんかのシールなんですけど、このシールが貼られた年代が記載してありました。昭和52年ということなんで、44年前ですかね。44年前まではこの柱は出ていて、多分その後リフォームされたんですよね。で、この今和式埋め込み型釣り戸棚が設置されたということで、この時代に戻ってそれだけはやめてくれと言ってやりたいですね。で、天井解体の仕上げに入っていきます。ここもね、電気工事士の資格が必要なんで、皆さん外すときには気をつけてください。石膏ボードをバリバリ剥がしていって、枠組みだけの状態にしました。こんな枠組みで天井って支えられてたんですね。いや、構造がよく分かって面白いですね。この後、梁を露出させたいということで、天井梁の上のとこまでグイッと持ち上げていきます。で、一回この枠組みは解体して、同じものを梁の上に作っていくという施工を今後していきます。最初に思ってた DIY からだいぶかけ離れちゃいましたね。何度も言いますけど、本当に戸棚を外したかっただけなんですよ。それがこんなことになるなんて想像もしてなかったですね。DIY、特に古民家の DIY 何が起きるかわかんないですね。天井の枠組みを解体しております。はい。天井の枠組み解体し終わったら立派な梁が出てきました。もうこのままでもいい気がしますけどね。さすがにこのまま置いとくのは寒いので、天井張っていくんですけど、どこか山奥のお蕎麦屋さんとか、そんないい雰囲気ですよね。もったいない。これを隠しちゃうのは。まあでも最大限活かしたリフォームをしていきたいと思います。やっぱり古民家には古民家の良さっていうのがあるので、それを最大限引き出してあげたいと思うんですよね。古民家っていくら取り繕っても古民家ですからね、素材の味を生かしてあげる方が良いかなと思います。それでは壁の解体です。カウンターにしたい部分の壁をどんどん解体していきます。レシプロ層で切り込みを入れてやります。そうすると簡単に綺麗に外すことができるんですよね。今、助っ人にやってもらってますけど、女性一人でもなんとか解体できるぐらいのものです。結構重たいので、できれば2人ぐらいいた方がいいのかなと思うんですが、なんとかできるぐらいですね。なかなかすごい光景ですよね。壁ってこんなに簡単に壊れるもんなんですね。埃がすごいので、ちょっと今はしてないですけど、ゴーグルなんかつけた方がいいですね。マスクも防塵マスクをつけた方が良いでしょう。以前こちらの動画ではフル装備で解体を行ってますので、ぜひこちらの動画を見ていただければ参考になるかなと思います。いいですね。カウンターっぽいのできましたね。はい、それでは解体前、解体後のビフォーアフターでございます。まずは解体前の様子ですね。この圧迫感がある大量の棚、絶対に使い余すこと間違いないです。もうこれはきれいさっぱり取っちゃいましょうということで、今回解体に至りました。結果的に解体せざるを得なかった天井、そしておそらく使うことのない食器棚、こちらも一緒に撤去しました。めちゃくちゃスッキリしますよ。ちょっと解体して分かった衝撃の事実、この棚実は埋め込み式。この棚が天井と壁の役割を果たしていました。こちらが解体後の様子です。棚がなくなりましたね。棚と一緒に壁もなくなりました。もうすっきりしすぎてますね。ここまでなるなんてちょっと想像できてなかったですね。壁も天井も全部なくなりました。そしてカウンターもできました。全くもって計画通りにいきません。これが DIY の現実です。そんなにね、うまくいかないですよね。ただね、ここまでやった以上もうめちゃくちゃおしゃれにしてやりますよ。天井を高く作り直して、そして照明もね、増やして、温かみのあるちょっとレトロな感じの基地にしていきたいと思います。イメージは古民家風カフェっていう感じですね。結構自信あります。完成皆さんお楽しみに。棚を解体し始めて、初めてこれが埋め込み式だと気づいた時の表情です。人間ってショックを受けた時はこんな顔するんですね。こちらはこの天井をまた作るのかと途方に暮れているところです。この先どうなるのか、ぜひチャンネル登録してお見逃しのないようにお待ちください。それでは次回もお楽しみに。